マイデーモン・ソン・ガン、自身の運命に衝撃、キム・ユジョンをバックハグもネタバレあり、汚染2023年12月24日18時8分、この記事にはドラマのストーリーに関する内容が含まれています。写真イコール SBS、マイデーモン放送画面、キャプチャーソン・ガンが自分の運命を知った。韓国で23日に放送された SBS マイデーモンでは、チョン・グーン、ソン・ガンが自分とトドヒ、キム・ユジョンのうちカズトが死ぬことでもう一人が助かる運命だということを知った。チョン・グーンは、ノスクニョ、チャ、チョンファが神であることを知り、自分の能力を返すようにと話した。ノスクニョは、契約をしても無駄だ。合わない体にいるからますます弱くなり、消えるのが当然とし、あなたは死にかかっていると話した。これに、チョン・グーンは、それでも方法があるんじゃないかと聞いた。これに、ノスクニョは、簡単だ。あの女が死ねば戻ってくるとし、主人を亡くしたタトゥーは、本来の主人の元に戻ってくると話した。また、満月が昇るまでに、あの女が死なずにこらえたら、タトゥーは消え、あなたは消滅するだろうと話した。ノスクニョは、あれだけ助けようと努力したのに、死んで、初めて能力が戻ると舌打ちした。これに、チョン・グーンは、僕たちになぜこんなことをするのかと聞いた。これに、ノスクニョは、神だからといって、すべてがわかるわけではない。世の中は意外と適当に回っている。あなたは選択をしただけでルーレットは勝手に回る。それが世の中が回る道理だと話した。続いて大きなルールは私が作ったが人間たちは自分の意思通りに選択したくさんの異変が生じると答えた。チンガヨン、チョ、エジュはチュソクフン、イサニーニグーンの正体が悪魔だと話した。チンガヨンは人間を不幸にし地獄へ導くと伝え、これにチュソクフンはドヒは悪魔であることを知りながらも信じるというのかと聞いた。チンガヨンはデーモンが得意なのは人間の欲望を煽り惑わして心を魅了すること。それがデーモンのやり方だと話した。またデーモンには特別な能力がある。ところがそれがトドヒの手首に移ってきたとし、正確に話せば、トドヒの手首にあるタトゥーが必要だったのだと話した。一方、チョン・グーンは自分のためにケーキを作っているとドヒを見た。彼は、そんなトドヒを後ろから抱きしめながら、充電とつぶやいた。元記事配信日時、2023年12月23日22時51分記者。